てるよね。こんばんは皆さん、だるまさんありがとう。今ちょうど落ち着いたところ。お、よかった。みんなギフトもありがとうございます。こんばんは。そう、昨日の夜ご報告させていただいたんですけど、私の、X と、インスタグラム の、 ストーリーの方でそう、ご案内させていただいたんですけど、そう、9月30日のね、夜公演にて、そう、夜公演っていうのも言っていいよってマネージャーさんに言われたので、時間はまだね、6時なのか6時半なのかまだ明確にはそう決まっちゃらんから言えないんですけど、そう、あと演目もチケット販売の時にしかに発表される時しか言えないみたいで、まあ、演目の方もまだ言えないんですけど、そう、6時か6時半のそう夜公演にて、 9月30日土曜日、次の土曜日かな、そうの、そう、夜公演にて卒業公演をさせていただくんですけど、卒業公演と22歳の生誕祭をね同時開催させていただけることになりました。パチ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 。そう、みんなにずっと言いたくて、そう、なんか本当はね、卒業公演いつですって発表するときに一緒に発表されるはずだったんですけど、いろいろあったみたいで、そう、盛りだくさんなので、最後ですが盛りだくさんなので、みんな絶対会いに来てください。うん、特別な日になりそうです。うん、くんちゃんありがとう、ハートありがとうございます。そう、うん、そう、でも生誕祭も私にとっては初、そう、初やから、どんな感じになるんやろって、そう、ワクワクした気持ちです今。うん、そう、うん、入って、あー、みつきちゃん久しぶりだ。そう、明日の夕方どうなんだろうね、明日の夕方、明後日何日だ、24日とかじゃない、わかんない。10月じゃなかったんですなかったんですかって、そう、10月って言ってたっちゃけど、なんか千秋楽とかいろんな関係で、そうなんです、30日になっちゃった。いや、6日前って言ってたよ、6日前に発表されるって言ってた。なんか、え、予定調整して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 ください。皆さん、最後なので、ぜひ劇場に会いに来てください。うん。あと5分ほどで勤務に。ピエン。ピエンすぎる。初めてが詰まった一日になりそう。すごい楽しみです。そう、お仕事休んで。欠勤しようかなって。できるもんならしてほしいですね。最後だもん。
え、そう、カレンさんめっちゃそう思って心配。大丈夫かな。オッケーするって、え、本当？嬉しい。ゆうたさんありがとう。そういうのも体調気をつけて寝て、ありがとう。お仕事に切り替え、そうね、お仕事をお仕事に切り替え、うんうんうん、いいと思います。卒業公演だもんね。そう、絶対入りたいって。絶対来てよ、絶対来てくださいね。うん、サラマモファンに最前座ってほしいな。予定合わせていきたいなって。キラヤマトさん、ぜひぜひ。うん、気が早すぎるけど、うん、ドレスね、確かに楽しみだね。うん、11時くらいまでに配信してれば戻ってこれるよって。11時はさ、あのさすがに終わっちゃうな。うん、お仕事、お仕事に、そっちのお仕事ですか。そのの涙が出ちゃうかもしれない。うん、お洋服ね、悩むね、確かに。優秀なオタなんで、お仕事のためにお仕事休んでます。あ、超優秀じゃん、超優秀やんか、最高、好きですそういうの。うん、好き。うん、当ててください。そう、まずはあの当てなきゃ、来られんもんね。輪投げもできないですもんね。みんな当ててくださいね。アクスタ旅しながら、嬉しいよ。もっと寒くなれば全身推しカラーでいけるんだけど。あ、確かに確かに、そうかも。あ、キムに戻っちゃう、ありがとうね、頑張って。だったら輪投げ何回でもやってやろう。 おっと、一回で成功させてくださいね。みんなツーショット撮りましょう。今日また、あー、ジナとあるとあるところに卒業記念のプレゼントの下見行ってきた。嬉しい、楽しみにしてる。なんだろう、一回やってダメやったら終わり。うん、撮りたいもんね、撮りたいよ。輪投げのコツを教えてください。それはあのちゃんと気持ちを込めて投げてください。はい、輪投げの結果はソラモンへの愛の量ですね。はい、愛が強ければ入ります、きっと。サボったとか言ってる、全然全然。うん、頑張ってください皆さん。
感覚つかんだ。おーすごい。いいですね。輪投げ失敗したら愛が足りなかったということで帰ります、ね、帰らんでよ帰っちゃダメよ、うん、輪投げ難しいよね。あ、色によって重さ違うっちゃ。うん、まあ、まずは皆さんチケット当ててくださいね。そして前方に座ってくださいね。近い位置にいてほしい。上手も下手も真ん中も最前いてほしい、うん、いや輪投げにフォームなんてある？もう気合でしょ。気合よ、気合、気合だ。みんな。頑張ってください。フォーム大事？輪投げも？チケットの当て方。それはもう願うのみ。願うのみ。こんばんは、うん、うん。そうね、そもそもいけるか。来て来て来て、おいしい。そう、願えば叶いますから、本気で願ってください。いや、ほんと来てほしいよ。みんな、みんな入ってほしい。二つまでは入るけど、うん。あーって一つがプレッシャーに負けてダメってこと？いや、本番はいけるじゃないと。うん、会いに来てみんな。ふう。今日ずっと大学で騒いでたって、まだ申し込みすら始まってないのにって、かわいい。輪投げちゃんとルーティーンやってから落ち着いて投げよう。うんうんうん、叶う、プラスを口にする。あ、確かにナイスの感じ。え、確かに。え、そうよ、みんな、まず輪投げの前にチケット当てることですからね。チケット当ててください。うん、お疲れ様ごー。当たりますかね。当たります。ウランはソラノちゃん愛強すぎるから絶対平気って言われたんだけど、登録の継続日数、え、そういうのってさ関係あると？ソラちゃんってポジティブ思考？え、もちろん。ポジティブじゃないと楽しくないよ。もちろんね、へこんじゃう日もあるけど、基本ポジティブです。例のポーズで緊張ぐす。その前にチケット当ててくださいね。みんなチケット当てて。
こんばんは、今来ましたって。おお、今始めたか、大丈夫。15分前ぐらいかなに始めました。そう、みんなドンキ来てね。なんで劇ナエタイムズ、なんで何があったと。会いに来てよ、元気くださいって。何があったん、元気出そう、笑顔が一番だよ。地元のドンキで行ったメニュー決まっちゃうやん。ダメ、秋葉原です。秋葉原48、私たちに会いに来て。カレーを食べました。いいね、みんなへこんでる。なんでよ、外れたら近所のドンキに行きます。あの1階のドン、1階じゃないの、1階だっけ、ドンキ行きなよ、秋葉原の。元気100倍アンパンマン。え、そう、生誕祭も兼ねてるのでね、あの絶対来てほしいです。絶対来てください。そう、人生初の生誕祭、皆さん会いに来て。そう、あの卒業しても握手会してください。したいね、なんか会う機会欲しいですよね。おしゃべりする機会みたいな、お話し会みたいな、うん、ダメやったら爆抜きしてカラオケで瀬戸利歌ってるよって。本当に不安すぎて死ぬって。大丈夫、寝顔まだね、まだ始まっちゃうからね、みんな、うん、始まってないよね。ファンミーティング楽しそう、オフ会、オフ会ね、楽しそう、できるといいね。外れたら旅にでも探さないでください。めっちゃ心配やん、そんなん。当ててください、みんな当たるよきっと。当てて、悲しい。でもね、そういうこともあるよね。地元のドンキ7回くらいあるんかなって。え、すごっ、7回もドンキホーテ。156日すごい。156日ってさ、え ?365 やろ、うーん、720、あ、いや、え ?166 日、短っ、1年も経ってないや。900日、おすごい、何年、2年半ぐらい、3年ぐらい。卒業してイベントするならファンクラブ会員にすぐ応募します。嬉しい。なんかそうやって言ってくれるのがもう嬉しいね。短く、そうなの、正直なので、正直なんで。あ、そうか、ひかちゃんの次ね。905日、おお、すごい。こんばんは。もうどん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 さ、あれだよね、近づいてきちゃう。
まだ1週間は切ってないですけど、あと9日ぐらい、やばい、あと2日ぐらいでもう1週間切っちゃう。焦る。リス関係あるっちゃろうか、全然わかんないですけど、ファンの皆さんの方がそういうの詳しいよね。ね、みんな経験してるやろ、いろいろと。ベランダ？うん？ペンラ、あ、ペンラね、ペンライトね。可愛くしたし、うん、プレゼントもお手紙もスケボーも全部準備できてるから、マジで当たる。あとは当たるだけ。え、すごっ。めっちゃ嬉しい。ありがとう。楽しみにしてる。すごい、全部準備できてるって。体調崩さないようにするね。うん、私も。あかりんさんのセットは全部入った。すごっ。何回ぐらいあったんやろ。すごいね。確かにギリギリね。昔ビッグスクーターの何、400cc、 いいね。5回か、すごい。スカイウェイブ、1週間かけてお手紙書く。嬉しい。なんか卒業論文書いてもらってるような気分。嬉しい。ありがとう。卒業したら47都道府県もありますか。え、そうなの。それは自信ないです。バイクでってことやろ。でも楽しそう、うん、星設定して応募したらあとはサロンが決めると思ってた。違うんですよ、全く関わってはいません。なので皆さん願ってください。サロン氏の方は全員当たってほしい。生誕祭もあるのでね。人生初の卒業論文はサララちゃんの思い出。そうね、語るの最高すぎ、嬉しい。そうね、2回目の論文が来るよ、そのうちきっと。47都道府県全然行ったことないよ。だって東北とか行ったことないし、九州もね、まだ長崎と沖縄行ったことないです。四国もないね。全通ツーリングいいね。 CB400 スーパーボルボルボルドール欲しい。 CB ね、いいよね。なんかもうスマホ熱いからちょっとつけるね。ソラちゃんセッターのSIシスターズ、あ、結構まで見てた。え、嬉しい。
ジェット。ジェットね。いいね。スイカベイビーね、懐かしい。スイカベイビー。ネイキッド、あ、教習車ってネイキッドやっちゃう。CB400。え、そう、ネイキッドね。ネイキッドなんか。で、バイクは出ないの？そう。え、乗りたいですよ。うん。スイカベイビー。今まで気づかなかった。サビ前のところが可愛すぎたって、あ、黒いしましまなんとか、スイカスイカ、一人ずつ歌うとこ、こんなに甘いのになぜだか切なくなる、心はいつでも緑色に黒いしましま、イカ、スイカベイビー、スイカ、スイカベイビー、心はいつでも緑色に黒いしましま、スイカ、スイカベイビー、意外とむずいんですよ、スイカベイビー。なんか右からとか左からとかがね、あれだった記憶あるよ。遠方枠、うん、すごい。遠方枠？遠方組に優しかった。遠方の方は当たるみたいな。当たりやすいみたいな感じ。スイカベイビーのビーチボール持ってる。あ、ビーチボールね。ビーチボールってさ、なんかさ、スイカの形とか多くない？遠方限定公演、え、そんなのあるとそれ集まるよね、すごい、わーい、欲しいなー、難しいなー、難しいですね。行けば休み、うん、頑張れるね。そうや、
何の日やっけ、焼肉の日違うんよ。明日は焼肉の日？嘘や、なんで焼肉？29日やないやん。なんで焼肉の日？私が焼肉に行くんだな。この距離ええなって、この距離そのちゃん、うん、何ですか何ですか。なんか今日は定まんないな。安定しない。いや、スマホね、熱中症になる30分で限界なんですよ、きっと。そう、だから1時間配信するときは30分後ぐらいからそういう気がつくんですね。うん、眠くなってきたって。え、私ですか、うん、もう眠いですね。めっちゃ海見たくて電車で行くか悩んでます。ダメだよ、すぐ寝るって。そう、お風呂入ったら寝る。あ、ですね。え、充電したらスマホあっちいいし、充電の日に早あるよね。今日暑くなかった？みんな今日めっちゃ歩いたんですけど、めっちゃ暑かったです。最近さ、30度超える日多くない？東京も暑いですか？中も映像倉庫見てる講義中に怒られちゃうよ。空のんが、なんか勉強しませんって。空ちゃんとの距離は、うん、距離感卒業しても変わらずそのままでいれるといいの。うん、もちろん。今日は久しぶりに涼しかった。本気？本気？いいの？暑いです毎日。毎日暑いです。本当に。涼しい日なんてないです。本当にね、ずっと真夏。ずっと真夏ですよ。日傘必須。涼しいっちゃう。東京半袖？
風強すぎてウランが飛ばされそうやって自転車遅延してたレベルだった。風強いってそういうこと？何？もう秋？そちらはもう秋ですか？日焼けしちゃう。ブリジョンさんありがとう。湿度も高いからきつい。それもきつい。外出たら前髪一瞬で終わった。かわいすぎ。焦げのになりそう。そうなんですか？焦げのに。なんないように気をつけてますけれども、なんかもう焦げそう。でも美容室でも「さのちゃんは肌白いから」って褒めてくれたりとか「あのメイド似合うよ」とか「もう肌白い」って言ってもらえる機会多いかも。今日も言われた店員さんに。えっ、ひゆかも体調不良？何で聞いたと？メール？ゆうかでも昨日の始球式やなかった？白い肌大事にしよう。白いんですよね、割と。でも手とか焼けてますよ。手とか受けてるけど、顔よりは。30日焦げのを見れるの楽しみにしてます。30日ですか？焦げてないことになります。24日のイベント、ひゆくからはるぴょんに変わった。24日のイベント、なんかあると思う。24日って3日後？めっちゃ体調悪いってこと？流行ってる？なんかインフルエンザなんか東京で流行ってるみたいな気分ね。そうなのかな。でもさ、カレンさんもってことはチームフォーのメンバーってこと？でもね、でもヒュークこの間公演出てましたよね。18日3日前ぐらい。18日、3日前出てましたよね。コロナもインフルでもどこでも流行ってるみたいで。そうなんか。 AKB 立ち振り多いですか？でも確かに、なんか体調不良、確かに。真中さんもね、そうだったね。昨日かな。サーノンは元気です。サーノンはちょっと前に治りました。ずーっと風邪ひいてて、8月の終わりから。そう、でも気がついたら治ってました。でも結構最近治った。家族で一人だけずっと体調不良でした。体調不良っていうか、体はめっちゃ元気やけど咳出るみたいな。そう、一人だけ。なんだっけ、コロフル、コロフルでしたっけ。インコロ、コロフル、コロフルか。そうだ、みんな健康でいいよね。
とんかつでも食べてパンを食べておいてください。それわさびさんが食べたいんやろ。どうぞ。え、フルロナって何？フルロナ？青タンができるくらいすっころんで、え、すってんころりん？大変。気をつけてよ。そうね、みんなよく寝よう。そう、よく寝てますよ。30日とんかつ食べるのが楽しみでワクワクしてます。そう、お卒業会じゃなくて、わさぴさんはとんかつを楽しみに来てるんですね。そう、寝る子は育つって言うんで信じていけてます。大変、やけどみたいになった。え、大丈夫？なんか画面やとさ、画面やったらなんか暗く見えるけど、暗いんですけど、でもワインレッドを点滅してるんですよ本当は。30日は一人でお寿司食べようかな。お祝いに、お祝いに私も。あ、摩擦ね、摩擦みたいな。ネギシ、そういうのネギシ行ったことない。ネギシ行ってみたいんですよ。ネギシ美味しいですか？ネギシ美味しいけど、裏からしたらお高め。ネギシって高級？劇場の前にネギシあるっけ？え、劇場の前にネギシある？ほんと？美味しいよね。ネギシあるっちゃ。劇場の前にある？本当にある？え、劇場の前？ネギシ食べてみたいんですよ。食べたことなくて。疑われてるって。サーモン、そこ歩いたことないのかな、じゃあ。ネギシ食べたいです。ネギシ、あの、分厚めの牛タン食べたいんです。でもネギシ薄いですよね。まあ食べたいです、ネギシ。牛タン食べたいな。目の前じゃなくて道挟んだ斜め向かい。距離はちょっと離れてる。あ、モスバーガーの方ってこと？そういうこと？モスバーガーの方ってこと？ヨドバシの、うん、上にある牛タン食べたい。牛タン美味しい。ヨドバシカメラの方の有楽町。
ってもいいのなら送りたい。いいですよ。ダメですけど。宮崎牛タン専門店。牛タン専門店はないかな。秋葉原のヨドバシカメラ。あるんよ。美味しいんですか？ちゃんがよく写真送ってくれる牛タンをママナが買ってきたやつ。え、そんなのさ、牛タンの写真なんて送ったっけ。あ、え、それはあれですよ、東京とかで家族と食べた牛タンとかですよ。県外で食べてる牛タンを送ってるんで、宮崎じゃない。福岡とか東京とかですね。そう、暑いのかな。もう意外と冷めてる。こうしとこうか。牛タン牛タン言うから、バイト先で牛タン食べたくなってきたって。牛タン食べたい。牛タン牛タン。うん、俺が食べたネギシ牛タンは1300円でした。あー、なんか定食屋さんの定食ぐらいってことね。白ご飯おかわりしよう。白ご飯やっちゃう。麦ご飯やなくて。牛タン麦ご飯がよくない？キングのもっと美味しいから今度食べてほしい。焼肉キング。牛タンもあるんや。牛タンあるんですか？牛？豚じゃなくて。すごい美味しそう。いいね。牛タン食べたい。ネギシもご飯も牛丼です。あ、豚もあって牛もあるじゃん。すごい。なんかさ、大体豚タンやんか。ああいうのって。だからいいね。牛タン一本丸ごと焼くとめっちゃ美味しい。そんなことしたら豚幸せじゃん。めっちゃ幸せじゃん、そんな。牛タンってどんな食感って。コリコリしてる。コリコリは必要なの？で、コリコリはさ、軟骨やない？それ。豚は薄いからねって食べてる感じしないと。ネギシとか豚タンと。仕事で頑張りすぎた。うん、いつの間にか寝落ちしてた。おお、おはよう。え、マチューさん、そういえばさ、何ですか、メッセージ送ってくれたやつ、どういう意味？大きいの2人食べれる、食べきれるのか、チャレンジやってた。へぇ、あ、牛なんや。豚タンも普通に美味しいんだよな。
卒業したら牛タンが美味しい焼肉屋さんに連れて行く。本当ですか本当ですかとか言って食べ尽くしたいね。美味しいよね。ここで書けない。また送って。ぜひ。そう、みんな目閉じてますからね。返信できませんけど。服はすべて間に合うように届いた。すごい。嬉しい。楽しみ。なんだろう。見てますよ皆さん。プレゼントね、確かに。開封配信とかしたいね。できたら。ブラン、この前初めて知ったプレゼントって単体で1万円なんやね。こうやってなきゃ何個でも送っていいのねって。あ、そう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 、そうらしいよ。そうらしい、そうらしい、そうらしいよ。牛タンは牛よりアメリカ産、オーストラリア産が9割。あ、そうそうそう、そうだね、確かに。え、そうだよ。そう、あの、これなければ全然何点でも送れます。早く知ってればよかった。え、全然ありがとう。届くんだ、すごい、うん、すごい。教えてもらったの？優しい。よかった。でもね、なんか知らないままあれだとね、悲しかったりするもんね。ジョージ、トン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 、トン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 、確かに後悔するのはねダメですからね。よかったよ。トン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 、トントントン、ペンタン、お持ち帰りするの大変、うん、大変じゃない、きっと嬉しい。ジョージのものまね、どんなものまねよ。
で届いてるから持って帰るの大変。確かに秋冬ね、確かに確かに美味しいよね、かさばるよね、確かに秋冬ね、可愛いんですよ秋冬のね。あのお洋服屋さんは本当に可愛すぎて困る、可愛すぎて困る、欲しいものがどんどん増える。いつか知らないところで来てくれるって思うと楽しみだなって嬉しい。そう、めちゃんこ来ますから。ね、目移しちゃうね。全部可愛いもん。30日の日プレゼント全部持って帰れなかったらどうしますか？送ります。持って帰ります。知ってるところで来すぎてそう来ちゃうんです。そう、そうめっちゃ来ますよ、うん、みんなの知ってるところでも知らないところでもいっぱい来てます。はいありがとう、幸せに来てます。そう、そう配信でもしれっと来たりしてますからね。そう、嬉しい、なんかみんなが私のためにって選んでくれたりとかする、嬉しいね。何でも嬉しい。変わったプレゼントなんかないかなって、変わったプレゼントどんなの？同じプレゼント来たことある？ないです、今のとこ、ないです。自分のために選んでくれる、選んでくれてる行為が何も変え、なんだなんだ、芸能人にだけ味わえない。そうね、確かにありがたい。ちなみにソラノへのプレゼントは全部自分のセンスで選んでます、嬉しい、そうね、一番の、そうね、一番の、そうね、今のお気に入りは、そう、ジーナシスやけど、でも、私結構ね、ファッションね、いろいろ
着るんですよ、うん、そうフェザーとかも可愛いし、ワンピースも着たいし、ワンピースも着ますし、なんだろう、 2番目3番目って言われて難しい。でもなんだろう、2番目3番目って聞かれるとむずいけど、むずいね。2番目3番目って聞かれるといろいろ浮かんじゃう、めっちゃ浮かんじゃいますね。でもジェラピケとか普通に嬉しい、うん、あのお洋服のブランドでとかじゃなくて、何でも答えるとしたら、うん、嬉しいね。面白いのないかなって、面白いの私にはどう思って、どうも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 、誕生日プレゼント変わった、可愛いのなんだけど、うん、微妙なライン、あ、またまた微妙なラインですか、届くことを祈るね。麦わら帽子嬉しいかも。サーモン、サーモンね、なんだっけ、サイコさんがかぶってたね、ヤーマンの麦わら帽子がめっちゃ可愛くて一時期欲しかったんですよ。そう、ジナシスの店員さんが身長がある分似合う方だと思います、似合う方だと思いますよって褒めてた。本当嬉しい。受け取る、もちろん。ありがとう。生誕祭もあるからね、楽しみです。まだ楽しみがかってます。毎日全然実感しちゃうから、29日に買い物行ってみようって嬉しい。嬉しい。靴下ね、何足あっても足りないくらい履くよね。わかる。ね、お洋服ってさ、服によってバラバラだよね。エクボ？確かにエクボね、喋ってもできる。喋ってもできちゃう。洋服買ってないって。お洋服でもさ、あれじゃない、みんなはお仕事とか、お仕事のなんか作業着とかある方は特にさ、シャツだったりさ、決まったお洋服で行かんという感覚とかは特にさ、あれやない、うん、
休みの日しか服着らんからさ、私服ね。確かにそうなったらなんかあんまり買う機会なさそう、うん、あ、そう、なんか最近ね、そうそう、フリーサイズ多いよね。フリーサイズ多いね。あ、そうか、通勤私服か。あー、なんかむずいね、それ。難しいね。そう、イヤリングは痛くないやつが好き。そうね、そうだよね、私服。そうなるとね、シャツとスラックス、うん、あの黒いやつってこと、ズボンってこと。確かに服機会ないよね。確かに、そう考えたら、そうだよね。そう、そう、ユーリングって色々なんですよ。なんかネジタイプのはめっちゃ痛いんですよ。家から作業着、うん、でも確かに車とかで行くならさ、それでいいね。嬉しい、楽しみにしてる。嬉しい。最近一番最近買った服、そらちゃんのタンプレット、嬉しいな。作業着楽でいい。うん、でも確かにお洋服選びせんでいいのはね、確かにある意味楽なのかな。ピアスよりやりくはざの、あのピアスできないです。できない、あの開いてないので、ピアス。あの緑の T シャツってこと？私服の私はレアです。うん、じゃあめっちゃレアなわさぴさんに会えてるね。お話し会、私服やろ。やった。そろそろ1時間かな。そろそろランキング読みますね、皆さん。ランキング読んでいきたいと思いますよ。得意すぎてる、教えてよ。多分教えてくれたよね、きっと。見落とし見落とし。13位甘栗丼さん、美味しそう、ありがとうございます。12位はピンクカメオさん、ありがとうございます。
ございます。11位は高一さん、ありがとうございます。10位はのり48さん、ありがとうございます。9位は篠太郎そらちゃん、大好き、ずっと味方やで、ありがとう。8位はボンターさん、ボンターさん、ありがとうございます。7位はなーとまくさちゃん、かみす大好きかな、ずっと大好き、ありがとう。6位はプレジョンさん、ありがとうございます。5位はトカチンさん、ありがとうございます。4位はドクタケさん、ありがとうございます。3位はピンクのクマさん、ありがとうございます。2位はカラスのカーコさん、ありがとうございます。そして1位はサッピさんでした、ありがとうございます。はい、教えたごめんなさい、ありがとう。ということで皆さん、今日もね、見てくださってありがとうございました。生誕祭と卒業公演同時開催させていただくので、皆さん絶対に会いに来てください。はい、ということで見てくださってありがとうございました。せーの、そらろー、じゃんけんじゃんけん、ブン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 。はい、皆さんありがとうございました。休んでくださいね。それではおやすみなさい。バイバーイ。